おはようございます。あ、YouTuber の方、はい、撮らせてもらってます。撮られてますね。あ、ありがとうございます。よろしいか、メンバーの一人が私の YouTube を見てくださっていました。ナルイの老人会です。あ、そうですか。毎週土曜日にこのトイレの掃除も、トイレの掃除も、はい、うわー、素晴らしい。そういう隠れたね、何があってこそ私たち楽しく登らせていただいたんやね。いやいやいや、本当ありがとうございます。いや、こんないつも僕こんな朝早い来ないんですよ。あ、そうなんですか。お昼からが多いんです。4時夕方だから、こんな姿みんなはもう登りかけてから3年になるけど初めてです。あ、そうなんですか。はい、今月も去年3回です。はい、ようご存知でありがとうございます。嬉しいな、ほんま。今日でやっと3回目ですね。ギリギリなんですよ。ほんま、どうしようかな思って、1日に回そうかな思って一瞬思ってんけど、いやいや、これは登っとかなあかん思って登りました。ちゃんと見てくださったんや、嬉しいな。いやいや、毎日アップションですよ。だからね、題材探しにね、本当いや、すごいと思います。大変なんですよ。今日もね、朝早起きたのは、今から子供の誕生日なんですよ。ここで、神戸におるんで、はい、一緒に飯食おうで、そのお昼に間に合うようにすんのに、今登っとかんと。朝でも多いでしょ。朝もね、しっかり多いですね。朝、4時、5時頃、一回駐車場いっぱいになるんですよ。あ、そう。そらそうと、あそこの駐車場がダメで、下のやつが、うん、そうですね、どこ置くんですか、僕ら。わー、ちょっと申し訳ないですけど、いろいろありまして。あー、そうですか。路上駐車するより方法ないね。年末まで待ってもうたら、確保なしでまた駐車場増えますんで、あ、30台ぐらい。あ、そうですか、はい、年末まで。年末か、今年度末。あ、ほんな3月、来年の3月、うわぁ、あ、ほぼ1年近くあるわけや。うわぁ、えらいこっちや。まあ、駐車違反させてもらわなしゃあない。ほな、ご苦労様です。感謝します。ありがとうございます。失礼します。今日も最後までご覧いただき、ありがとうございました。